お待たせを申し上げました。第2部の考えをさせていただきたいと思います。夢コンサートという名前ですけども、踊ってた女性は、私の娘なんです。3人娘がいましてですね、一番上でエミって言います。で、真ん中ユリと言います。下はマロと言います。で、私の家の屋号はエマーリ、エミ、ユリ、クミの字を取ってエマーリとつけています。で、まあ、3人のバレリーナでね、ですね、まあ、ルーツはここなんですけども、ここは、まあ、このお母様、おばあちゃんですね、バレリーナ、踊りな、芸人の芸術が好きで、で、まあ、私の間に生まれた子供たちが全員バレリーナで、一番が今日の演技がですね、まあ、数々のコンクールとかでね、賞をもらって、まあ、一番大きなのは、フランスのパリで開催されたね、パリの国際バレエコンテストで、金メダル、ナショナル金メダル、でそれを全部の世界ですけども、それからニューヨークとか、ボストンとか、いろんなところで入賞をしています。今はですね、神戸女学院大学の客員教授で、関西の教鞭を取りながら、バレエの講師の仕事にあたっています。真ん中の意味は、これもいろんなコンクール、自動的にあるんですけども、僕がいいと思うのは、長野オリンピックの時ですね、18歳の、一番若い、年で、開会式に踊ったんです。でも、それは小沢誠二さんに指揮する大学で踊ったんです。とてもそれは、私は小沢さんと、私は小沢さんとは若い頃にね、演奏しましたけども、娘がしてくれるとは思わなかったので。で、今は真ん中の意味は、横浜の、宮前区というのはね、バレエの教室を開いています。で、3番目の、マミというんですけど、真実とかいうマミと呼びますけど、これは今、ニューヨークで、バレエ教室を開催しています。で、たくさんの日本人の方々がいるんですけどね、毎年、年2回発表会して、私たちもね、発表会に出たんですよ。世界的バイオリニストの神尾真由さんと共演いたしました。で、それを生で、子供たちは踊りましたですよ。で、3番目のマミがちょっと特別、まあ、親の自慢話なんですけど、細かいんですけども、ウォルト・ディズニーの、公式ピアノ、バレエレッスン用のピアノがある、ピアノがね、CD があるんですけど、それをね、6枚リリースしてるんです。で、それ6枚だけど、すごいなってね、言うんですけども、楽譜なしなんですよ。楽譜なしで、耳で聴いて覚えたのは全部そのまま即興で弾いて、それが録音されて CD になっているという。だからアレンジと、それとすごい、すごい作業なんで。これはもう世界中でマミしかできないなと思って、アルゲレッチョとかね、ポリニーとかいろいろ、名だたるピアニストがいるんですけど、聴いてすぐそれをアレンジしていくって、なかなか特殊な作業というか、まあ、があって、それが、多分今度夢コンサートするんで、ピアノ弾きます。ちょっと曲名、まあ、それをお楽しみにしましょうね。申し上げたら面白くなっちゃうので、曲を弾きをしますのでね。そんなことで私の娘たちが踊っていまして、オーケストラの全員の水広なんですけども、その中も音楽家というのは全員友達なんです。友達をフレンドリープライスで、ね、もう口説き落としてというか、そんなことで、この間の青柳学童君のうちに行ってね、打ち合わせをいたしました。本当にあと1ヶ月ちょっとですけど、あっという間に本番が来ると思います。どうぞ皆さん、また楽しみになってください。さあ、2部の開演ですけども、トップバッターは、これまた渋い、ね、方なんです。山田博さんと申し上げますが、山田さんは長く、ホテル経営に携わっていらっしゃいました。それでですね、文化、音楽、海外のとっても同型がございまして、篠笛クラリネット、サキソフォンで、本当に多芸な方で、今日はですね、篠笛をご満喫いただきたいと思います。それではですね、山田さんをご紹介します。山田さん、どうぞ。皆さん、こんにちは。私の弱い、今年75歳を数えます。早いもんですね。新たな命が生まれてですね、育っていって、青春を知り、恋を知り、そして
まあ、仕事の辛さや何やら人間のこの学ぶことをいっぱい覚えてですね、しかしやがてもう誰も100歳以上なかなか生きることはできないわけですが、もう100歳を超えても死んじゃない年になりました。私も頑張っていきたいと思うんですが、まあ、どうぞ今年あるいは去年ご不幸があったり、あるいはおめでたがあったり、結婚式があったり、人生こうこうでございますけれども、どうかこの短い時間お楽しみいただきたいと思います。死の上お聞きになったことがある方お手を挙げください。はい、少ないですね今日は全員に聞いたことになります。はい、でそれでは今日2曲をお送りいたしますが、私はプロではございません。アマチュアです。で本職は狩山先生と同じクラリネットという洋楽器なんですが、亡くなりました、他界しました父親の大好きな死の笛、これをいつの間にか私はやっぱりその血を引いているんでしょうかを演奏することになりました。今日はその2曲、荒城の月、ご存知ですね、桜、この2曲を変奏曲風に私がアレンジをいたしまして、それをどこまでうまくできるか、多少のミスはお許しいただいてですね、全体を楽しんでいただきたいと思います。それでは早速演奏いたします。
頃は本当に、ちょんまげを切って、でそして文明開化に沸いた明治の時代でした。その時に西洋音楽をいち早く取り入れてですね、今の東京芸術大学、その前身の学校を卒業されてですね、いっぱい歌を作ってくれました。その代表作がこの五条月でした。そして先生はですね、あと見事にですね、童謡をいっぱい作ってるんです。お孫さんに歌ってあげる童謡を誰が作ったかなって言ったらですね、大概そうですね、まあ、何曲かうちに必ず滝田先生の童謡が入ってるんですね。そういうふうに本当にあの、なんていうか才能あふれた先生でした。ところが20何歳だったかな、5、6歳かな、そんな若さでこの世を去っちゃったんですね。もう本当に能力のある人ってのは創生早死にしちゃうんですね。だからって皆さんがそうじゃないと言いません。私もはじめ長生きできることの方がやっぱり得だと思います。しっかり結婚に出会わせて長生きいたしましょう。それではもう一曲、今度はですね、桜、これもご存知の曲ですよね。もう君がいなんかいて、あるいは日本の他のいろんな歌がいっぱいありますけど、外国人が桜桜特設さんで、それほど世界が知れ渡った明治戦術です。これはこの江戸時代の僧侶のおことの先生がお弟子さんに教えるために、こう一番こう優しい言語を奏でて出せることなんですね。その練習曲が今こうしてあの日本の歌に定着しているわけでございます。でそれではその桜桜、これをまた同じように変奏曲しまして、でそして最後にちょっといろいろおまけをお付けして2曲目終わりたいな。神様、あともう少しいい演奏ができるように力を与えてください。
山田さんどうもありがとうございました。篠笛の演奏をね、たっぷりご堪能いただいたと思います。さあ、この次はですね、ジャズの、デュエットをね、お聴きください。ご準備がありますので、ちょっとご紹介などをこの間にさせていただきたいと思います。演奏をしていただくのは、ボーカリストの村上佳代子さん、それから、長谷高之さん、加瀬ちゃんと長谷さんとお呼びするんだそうです。このお二人は、アウン SP、スペシャルですよね。何でもいいとおっしゃって、アウンというのは何ですかって聞いたら、村上さんがご自宅の方にですね、アトリエをね、ステンドグラスのアトリエを設置するんですが、そこの夜行というのが名称があるので、それは人生より何事も呼吸が大切なそうなんで、それからアウンというのを、お付けになったそうであります。で、村上さんはですね、ジャズボーカリストなんですが、伊東の星山大和、それからホテルアンビエルというね、テレビの大活躍をされてございます。まあ、今日はジャズをね、歌っていられますけど、普段はポピュラーとかいろんなカムイングを放題なんかそうですけど、今日は、ね、本格的なジャズナンバーを、プログラムに、教えていただきました。長谷さんはですね、自分でこの、なんかこのとてもこうなんかね、機械を操作されて、で、なんかこの、見えないですけどね、スイッチがいっぱいありますよね。でも、リハーサルの上に見せていただいたら、足でね、スイッチを踏んだりね、いろんなことを、されるんです。まあ、ですから、そういう、まあ、音色の変化などもお楽しみいただければと思います。そういったことで、村上佳代子さん、それから長谷高之さんの、ライブを、お楽しみください。さあ、ここでマイクを、村上さんに渡して、西条拓美術館にお越しくださいましてありがとうございます。秋のね、昼下がりで音楽を楽しんでいただきたいなと思います。今、ハリウッド先生にね、本格的なジャズってちょっとご紹介していただいたんですけど、いや、今日はね、あまりジャズは1曲ぐらいかな、ポップスを主に持ってきました。皆さんのね、耳馴染みのあるような曲がね、いいと思いますので、よかったらね、ゆっくり楽しんでいってください。Light up your face with brightness.
Thank you.
次はね、あの
これはジャズです。私たちはあんまりジャズにこだわらずに、ポップス、ブルース、ジャズ、まあ、なんでも、いろいろスピードを取ることもね、やりますけど、スイングしなきゃ意味ないよっていう曲です。忙しい曲ですけど、スイングしていただけるといいなと思います。どんどん見やすい。
Yes, I lost my little darling the night that I was crying. The beautiful Tennessee
終盤に近づいているんですけど、もう少しだけね、お付き合いください。そこからお知らせなんですけども、今日お帰りの際に、お土産をご用意しています。それをね、お土産をちょっとす。夢コンサートのチラシと、ご必要な方、ご希望の方がございましたら、ポスターをお持ちしてもらって、それは、どこにでも、買っていただいてですね、ちょっと、前に盛り上げていただきたい。それ、チラシの方はですね、ちょっと女子会とかね、お酒とかランチの時に、お友達にね、ちょっとお見せいただいてですね、お誘いくだされば、一層、夢コンサート盛り上がるんじゃないかなと、お客さん、成功に向けて、ご協力くだされば、ありがたいと思います。さあ、またピアニストがね、陣につけましたんですけど、山田さんに今度は洋装で皆さんは、私の先輩ですね、ちょっと申し上げておりますと、相当腕の方をですね、確かなものでございましょう。クラリネット日本ということで、日本で懐かしい曲があるんですよ。それはね、鈴懸の道という、ちょっと、ちょっと山田さんに鈴懸の道についてちょっとお話しいただいて、もう灰田春彦さんっていう俳優があったんですね。そのお兄様が冬彦、春と冬に生まれたんでしょうかね。そのお兄様が作曲をされました。で、立教大学キャンパスに行きますと、学園内、大学内の道がございまして、そこにその鈴懸のすごい大きい木に立ってるんですけども、なんていうかこう地産に吹けるというか、そういう道がございまして、そこで曲に生まれた曲です。で、それも日本の鈴木昭二先生、もうお亡くなりになりましたけど、クラリネットの超名手、その方が愛知した鈴懸の道です。で、本当はこれ三拍子、ダンスの三拍子で作られておりますが、これは四拍子で編曲を しておりますので、そういう楽しみをお願いいたします。
注文してますけど、なんかマイクが音がしますので、ちょっとね、うるさいので、ちょっと注文しになっておしゃべりいたします。さあ、コンサートもね、もう最後になりました。最後はやっぱりこの曲でですね、シングシングシングをね、お届けしますので、お願いいたします。参加して
チケットの方が。